台風19号の後を追うように台風20号が北上中です。台風20号は今日にも強い勢力まで発達してあさって木曜日の夜から金曜日にかけて西日本に接近し上陸する恐れがあります。西日本豪雨の被災地でも大雨となる恐れがあり警戒が必要です。その後台風20号は日本海で進路を東寄りに変え北海道に接近する恐れがあります。